龍が如く8続きをやっていきましょう。サエコに謝るためにクラブシルキークイーンへ行きましょうか。目の前まで来ました。グッドタイミング。あ、サッちゃん。おお、一番じゃん。偶然だね。いや、探してたんだ、サッちゃんのこと。一昨日のことちゃんと謝りたくてよ。え、謝るって何が？俺、全然サッちゃんがどう思うかなんて考える余裕もなくて、ひでえことばっかり言っちまってた。それを謝りてえんだ。ひどいことなんて一番言った？あの後、足立さんと難波に話聞いてもらって、何が悪かったかようやく気づけたんだ。まず、サッちゃんのこと、女なのにとか変な決めつけしちまってた。それに、サッちゃんが真剣にキャバやってることなんてとっくに分かってるのに、結婚したら仕事辞めるのもいいとか、ふざけたこと言っちまって。それに家事を手伝うだなんて、花から家事とかをさっちゃんがやって当然みたいな言い方。まだある、ガキができたらとか、子供作るのもさも当たり前みたいな話をしてた。そんでおやっさんの墓参りに行って、おやっさんを安心させたいとか。その気持ちは嘘じゃねえけど、結婚がおやっさんのためみたいなことを。テンパってたとはいえ、俺はさっちゃんのこと何も考えられてなかった。本当にすまねえ、さっちゃん。さあどう出る。なあに、そんなことでわざわざ謝りに来てくれたの？バカだなあ、私そんなこと気にしてないって。でも確かに最近そういうのデリカシーないって風潮あるけど、別に気にしないって。私が何年キャバでセクハラクソ親父たちの相手してると思ってんの？でもよ、なら、なんで？いや、私たちってちょっと変わった出会い方したじゃん。ある種運命共同体っていうか、同じ修羅場を何度もくぐってきたから、なんか一緒にいて当たり前みたいな感じにいつの間にかなっててさ。ただそれって男女の間柄としてはちょっと変かなって。だからお互い普通の友達の距離感に戻った方がいいと思うんだ。心配しないで、一番とはこれからもずっと友達だから。振られた、さっちゃん。そんなわけだから、一番も変なことでくよくよしないで。前も言ったけど、お互い頑張ろ。じゃあね。ずっと友達だから。1年後、2023年。1年飛ぶんだ。返信がない。やっぱちょっと気まずくなっちゃったのか。よし、今日も仕事頑張るか。おはようございます。ああ、春日君。おはようございます。今日もよろしくお願いします。あのちょっと今いいかな。前にやった倉庫の整理とかすか。任せといてください。
あ、いや、ちょっと伝えたいことがあって。会議室行こっか。え、はい、わかりました。嫌な予感がするよ。え、契約終了。いや、参っちゃったよ。来月末が更新タイミングじゃない。なんなら給料アップを申請しようと思ってたのに、昨日市役所から更新 NG って連絡が来てさ。あの、俺の働き方で何かまずいとこがあったんですか？ちゃんとやってたでしょう。あ、いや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 、春日君は本当によくやってくれてるよ。だけど市の財政がいよいよ厳しいらしくてね、どうしても派遣の人から切っていくしかないみたいでさ。そうなんですか。わかりました。今までこんな俺を雇ってくれてありがとうございました。今月いっぱいってとこすかね。春日一番、最後の一日まで全力で働かせてもらいます。あ、いや、出勤はその今日で最後にしてもらいたいんだ。有給の消化ってことすか？確かに取ってないですけど、さすがにそんなに残ってないですよ。ああ、それは大丈夫。足りない分も特別に有給って形で処理してくれるって。すごい特別待遇だよ。そんな悪いっすよ。わざわざ特別扱いなんてしていただかなくても、俺全然働きますから。とにかくごめん。これも上の方で決まっちゃったことでさ、今まで本当にありがとう。で、急すぎるよ。わかりました。改めて今までお世話になりました。ありがとうね。なんかありそうだな。終わっちまった。皆さんに挨拶しねえとな。本当に財政難が理由かな。なんか誰かの差し金っぽい感じもするけどね。挨拶していくか。あの、小杉さん、お疲れ様です。ああ、お疲れ様。今日で辞めちゃうんだってね。ええ、はい。長らくお世話になりました。小杉さんには随分ご迷惑をおかけしちゃって。いやいや、全然気にしないで。春日くんも元気でね。何？春日くんならどこでもうまくやれるって。ありがとうございます。ありがとうございます。失礼します。ありがとうございました。あとは？こっちの人は対応中。彼か。あの、失礼します、木村さん。お疲れ様。今日で辞めちゃうんだってね。ええ、木村さんにはパソコンの使い方を教えてもらって、すげえ助かりました。お世話になりました。いやいやいや、全然気にしないで。ごめんね。ちょっと今日これから用事あって。怪しいね。お疲れ様。すんませんでした。お疲れ様でした。あとは受付の彼女。あの今井さん。あ、はい、急なんですけど、俺今日で退職になりまして、長いことお世話になりました。うんそうらしいね。私も驚いちゃって。元気でね、春日くんなら次の職場でもきっとうまくやれるから。ありがとうございます。失礼します。終わっちまったな。フリーターに逆戻りか。何か別の理由があるな、これはな。
しっかりしろよ。別に元に戻るだけじゃねえか。よし。ハローワーク職員からフリーターになった。帰ったらまずは足立さんに知らせねえとな。これからどうやって例の仕事を続けるか相談しねえと。雇ってもらえないの？足立さんから。探索アクションであるいいものサーチを習得した。自動販売機の前やゴミ捨て場などのサーチポイントの近くで資格を入力していいものサーチを行うと小銭やアイテムが手に入ることがある。わかったよ。どのぐらい拾えるんだっけこれ。一回拾ってみようか。いや、寄り道はしねえよ。紙の皿。100円。まあそんなもんだよな、拾えたとしても。切り詰めた生活していかねえとな。おい、あれだよな。はい、あれっすね。間違いねえっす。やっと帰ってきた。お帰んなさい、春日さん。え？誰だお前。取材させてくださいよ、春日さん。巷で話題になってるあの件に関して。ん？あの件？元ヤクザから金取ってヤバい仕事斡旋してるって件ですよ。詳しく聞かせてくださいよ。その噂が広まっちゃったのか。なんだそれ。またまたとぼけちゃって。ヤクザ専門の裏ハローワーク、近江と同情会解散させた連中が甘い汁吸いまくってんでしょ。春日さんもその一人だ。なあ、誰がそんなこと言ってんだ。んなヨタ話鵜呑みにすんじゃねえ。そう興奮しないで。で、ぶっちゃけどんくらい稼いでんの。元ヤクザを野放しにするとか迷惑なんすけど、両親は痛まないんすかね。邪魔だ。いってわざとらしいな今の。皆さん見ましたか、この凶暴性。これが春日一番の本性です。浜の英雄と呼ばれようが根っこはヤクザなんです。さらに彼の場合はヤクザを食い物にするヤクザ。任侠も仁義もあったもんじゃない。オッケー、カット。カメラの前で暴力はまずかったよな春日さん。今のがネットに流れたら大変だ。100万で買い取らせてやるよ。明日までに用意しな。呆れて物も言えねえよ。てめえの大根芝居を誰が信じるってんだ。そんなの映像を編集すりゃどうにでもなんだよ。お前が全力で俺を殴ったように見せることなんて朝飯前だ。勝手にしやがれ。いいのかお前、ただでさえ大炎上してんだ。これ以上油注いだら取り返しがつかねえぞ。大炎上？俺のどこが燃えてるってんだ。はあ？お前、自分がネットでなんて言われてるか知らねえのか？知らねえよ。ほとんど見ねえし。マジかよ。ねえ、そんな炎上してんだ。うせな。おい、見せてやれ。こんにちは皆さん、タタラチャンネルへようこそ。早速ですが今回の告発はこちら。告発系 VTuber か。リアルにデビューしたら人気出そうだよな。この男、名前は春日一番。有名な元暴力団組員でして、4年前の極道大解散に深く関与し、一部界隈で浜の英雄などと言われています。
こちらは横浜にあります正真正銘本物のハローワーク内。なんと春日一番は堂々とここの窓口業務をしており、向かいに座るのはこれまた元極道の男。なんだこりゃ、佐々木、一年も前のじゃねえか。春日一番が元極道に何か小声で指示しています。で、指示を受けたこの元極道がハローワークを出てどこに向かったかというと、コンビニ、ドラッグストア、ブランドショップとダミーの手まで用意して大量の万引きをしてるんです。全部取られてる。おい待てよ、そうじゃねえ。で、春日がその商品を格安で買い取るっていう仕組みのようですね。当チャンネルが調べましたところ、この時は腕時計など200万円分を盗ませて、春日はそれをたった2万円で買い取っています。つまり仕事のない元ヤクザに盗みを働かせ、その転売でかなりの利益を上げてるってことですね。これが浜の英雄の裏、いや真の顔なのです。おい、何なんだこれや。てめえらがこれ作ったのか。知らねえのか、タタラチャンネルだよ。俺らから見りゃ神だ神。登録者数は500万。すごい。あんたタタラチャンネルに取り上げられるなんてすげえよ春日さん。ふざけんな、全部デタラメじゃねえか。デタラメって、いやいや、バッチリ証拠映像撮られちゃってんじゃん。そうか、なるほど。急にハロワクビにされたのもこいつのせいか。んなことより、俺たちが撮った動画本当に買い取らねえんだな。買うわけねえだろ。こっちとら後ろめたいことなんて何もしちゃいねえ。そいつは気の毒にな。じゃあ仕方ねえ、こいつには寝てもらって次のターゲットのとこ行くか。次のターゲット、誰だそれ。おい頼むぜ用心棒。用心棒誰だ。ここで出てくんだ。何、こいつ殴ればいいの。そう、リアルだな。軽く気絶させるくらいでいいからよ。まんまじゃん。ああ前みたいに半殺しにすんなよ。誰だお前。俺のネット仲間だよ。危ない撮影の時だけ協力してもらってんの。っていうかストリートファイト最強、格闘系の朝倉チャンネルって知らない。今人気爆発中なんだけどな。あ、そうだ、サッチさ、今思いついたんだけど、この喧嘩も撮影していい？後でうちのチャンネルとのコラボ動画ってことにして流すのどう？目線外さねえな。いいよ別に。怖い。これは殴れりゃいいから。よっしゃー、これでうちのチャンネルも一気にメジャーになんぞ。よし、じゃあさっさと片付けて佐々木ってやつんとこ行くぞ。佐々木って、なんで佐々木が出てくんだよ。ああ元横浜日渡し会の佐々木、もうとっくにネットで特定されてんだよ。怖い時代だ。あいつにも直撃インタビューかましてやるさ。ヤクザ辞めてネットで晒された今の気分はどうですかって。てめえ、この喧嘩と一緒に編集すれば500万再生超えも間違いねえぞマジで。やめろ、あいつは今必死に人生立て直してんだ。こっから先は一歩も行かせねえ。今レベル5ぐらいだからそんなに強くないんじゃない？まあまあ強いのか。ちょっと多勢に無勢だなこれ。ちょっと誰か助けに来んのかなこれ。まずいね。ロックスイング、朝倉にやろうかな。お、結構減った。いいよ。で、渾身パンチも決めていこうか。もう一回倒した。あとは雑魚だけだ。ほっほっ、
オッケー。レベル上がったね。まだ立っているだと。驚いた。強いなあんた。お前もな。ありがとうよ。そう睨むなよ。あんたに興味が湧いた。今度もやろう。何？こんなチンケな動画撮影とかなしの本気でな。本気じゃなかったのか。ありゃただもんじゃねえな。タタラチャンネルでは引き続き綿密な取材のもと、世にはびこる悪事の数々を告発してまいります。タタラチャンネル。足立さん、ちょうど連絡しようと思ってたとこだ。実は。すまん、春日。うちの会社な、畳むことになっちまった。うわ。今ナンバも俺んとこに向かってる。急に首を言い渡されたそうだ。何者だ、タタラチャンネル。なんてこって。一体全体どうなってやがる。このメンバーがね。俺も春日と同じような感じだった。出勤したら急に上司に呼ばれて、今日限り来なくていいってよ。俺んとこには銀行から電話が来てな、融資を今回分で打ち切るって一方的に言われた。理由を聞いても査定基準は企業秘密に該当するので明かせないの一点張りよ。ギリギリでやってきたからな。融資を打ち切られちゃ看板を下ろすより仕方がねえ。クソ。俺たち三人が急に職を失い、銀行から見放される。そんで春日につきまとい始めた妙な連中。まあ偶然なわけねえよな。やっぱ原因はこれか。タタラヒソか。こいつは一体何なんだい。いわゆる告発系ってジャンルの動画配信者だ。告発系。今やスマホのおかげで誰にでもスクープをものにする機会ができた。そういった動画をチャンネルで紹介するのが告発系だ。芸能人にやり捨てられた女が腹いせに証拠動画を送ることもあれば、正義感の強い政治家秘書が汚職を垂れ込むこともある。じゃあ写真週刊誌みたいなもんか。簡単に言えばそういうことだな。けど所詮は匿名性の強いネットで送られてくる情報だ。ガセネタも少なくね。うん。そこがチャンネル主の腕の見せ所でよ。しっかり裏を取った上で信憑性の高いネタを紹介するチャンネルは人気になる。中でもこのタタラチャンネルは随一の信頼度と言われててな。過去にはこのチャンネルがきっかけで未解決事件が解決したこともある。今じゃ警察や政治家も欠かさず見てるって噂よ。だったら俺に関する告発、あれはなんだよ。とんだガセじゃねえか。そこがわからねえんだよな。タタラチャンネルが見抜けねえくらい巧妙に作り込まれた垂れ込みだったのかもしれねえ。垂れ込んだな。どこのどいつなんだ。それは絶対明かされないようになっててな。だからタタラにはでかい垂れ込みが持ち込まれるんだ。こいつが俺の動画を公開したのはいつだ。3日前だ。再生数は300万を超えてる。わお。でタタラチャンネルが扱った以上、世間はそれを真実だと信じて疑わない。タタラってのに連絡は取れねえもんなのか。もちろん DM でメッセージを送ることはできるし、もう送った。今んとこ返信はないけどな。けど仮にタタラが動画を取り下げたところで後の祭りだ。一度ネットに上がったもんは
あっという間にコピーが出回る。消えないよね。それにこの手の動画に飛びつく連中は鼻から真実なんて求めちゃいねえ。なんだよそりゃ。じゃあそいつらは何がしてんだ。叩いてもいい人間を探してるんだ。ストレス発散のためにな。どうしようもねえよ。罪もない人間を叩くわけにはいかないだろう。だけど悪人ならどんなに叩いても良心が痛まねえ。新時代のいじめみてえなもんだな。その一方で悪事の抑止力になることもある。そりゃそう。俺らだって4年前青木亮の独白をネットにアップしたろ。あれで世間の風向きが変わった。その矛先が今度は自分たちにも向けられたってわけか。皮肉なもんだ。すまねえ足立さん。ナンバー、俺のせいだ。ん？俺の脇が甘かったせいでこんなことに。おい、あんたらの新しい人生を俺が台無しにしちまった。本当にすまねえ。まあおめえならそう考えるんだろうとはうすうす思ってたけどよ。なんで一番のせいになるんだよこのバーカ。悪いのはどう考えたってデマばらまいたやつだろ。それに俺たちをなめんなって。これくらいの逆境これまで何度だって味わってきた。おうよ、ホームレスの時大雪の日に野宿したあの地獄に比べりゃこんなん極楽みてえなもんさ。これから何度だって這い上がってやるって。一番お前だってそうだろ。ナンバー、足立さん、すまねえ。けど元坊の社会復帰についちゃ支援ができなくなっちまう。まあ仕事の供給源も窓口もなくなっちまうわけだからな。情けねえ。おやっさんの意思を継ぐなんて息巻いといてこのざまかい。今我慢の時だ。それより明日からもお前を頼ってくるやつがいるだろう。そいつらには事の次第を伝えてやらねえとな。ああそうだな。行くんだ。ハロワに俺を当てにした元坊の連中が来るかもしれねえ。顔出しに行くか。行きましょう。はい、着きました。あんたが春日さんか。浜の駆け込み寺の春日一番さん。ああよかった。あんたを頼れば仕事にありつけるって聞いてきたんだ。いやそれが俺は見ての通りヤクザ上がりでよ。嫁とガキが二人、上は来年小学校だ。俺のせいで散々苦労させちまったけど、せめてガキにはまっとうな暮らしをさせてやりたくてよ。言いづらいな。あんたを頼れば俺みたいなのでもまっとうな職に就けるって聞いてきたんだ。頼む、仕事回しちゃくんねえか。すまねえ。実はよ、俺がここをクビになっちまって仕事紹介できなくなっちまったんだ。え、頼ってきてくれたやつにそれを知らせたくてここで待ってたんだ。本当にすまねえ。嘘だろ。俺はどこ行っても門前払いされて、もう首くくろうかって時にあんたの噂聞いてきたんだぞ。
わらにもすがる気持ちでよ。なのにその本人がクビだ。あんたも職がねえってことか。そんなバカなのあるかよ。変な期待持たせやがって。人を追うところでもいい加減にしろよ。おい、こっちだってつれえのよ。すまねえ、本当にすまねえ。畜生が。ちょっと、あ、春日さん、お疲れ様です。すみません、お騒がせしちまって。ああ、いや、あの、申し訳ないんですけど、俺がもうここに勤めてないって張り紙とか出してもらえないですかね。多分俺のいない間に春日に用があるってやつが来ると思うんです。それってヤクザが来るってこと？元ヤクザです。お願いできますか？多分皆さんにご迷惑かけちまうと思うんで。分かった。こっちもそんな連中にホイホイ来られちゃ迷惑だからね。よろしくお願いします。それに君もこんなところにいたって決まったことは変わらないからね。何、喧嘩してたわけ？指揮試合でやめてくれるかな、そういうの。すいません、もう行きますって。いつも一緒にいた春日を信じずにネットの情報を信じてムカつきますね。佐々木どこ行くか事情説明しねえとな。佐々木ね、行きましょう。ここだ。どうも春日さん。急に押しかけてすまねえ。実は足立さんから聞いてます。俺も今月いっぱいまでだって。すまねえ、俺が不甲斐ないばっかりに。いいんです。なんか逆に諦めがついたっていうか、人生全部やり直す覚悟で心を入れ替えて真面目にやり直してるつもりだったのに、これでしょ。神様ってやつはとことん俺のことが嫌いなんだなって。佐々木、大丈夫っすよ別に。俺より春日さんの方がよっぽどひでえ面してるじゃねえすか。いい夢見させてもらいました。それじゃあここを引き払う準備しないといけないんで。どうすりゃいいんだ。1ヶ月後、何も変わってないのか。物干し竿になってんのか。これからどうすっかな。春日いるか？足立だ。俺もいるぞ。進展あったか？足立さんにナンバー？いつもの格好だ。急に悪いな、今ちょっと時間あるか？ああ、時間だけは腐るほどあるよ。悪い、水しかねえけどいいかい？そいつはごちそうだ、いただこう。
で、どうしたんだ。ちょっと気になることがあってな。お前、美咲には最近顔出してるか。なあ、その近所にはな、まだ俺を頼ってくるやつがいるかもしれねえからよ。で、どうだ、そういうやつに出くわしたか。最初の何日かは来てたけど、今全然だ。俺がもう当てにならねえって情報が広まったんじゃねえかな。そうか、けどそれだけじゃねえかもしれねえんだ。どういうことだよ。最近な、青龍会がきな臭い動きを見せてる。青龍会？青龍会が？星野が死んで頭だった高部が会長になったのは知ってるよな。まあ組の序列から言えやそれが筋だもんな。その高部が今無所に入ってることは知ってるか。2年くらい前のことだ。いや、そうだったのか。ああ、だが問題はその後だ。最近になって東城会や近江から放り出された元ヤクザたちが青龍会の門をくぐってるらしい。それも10人20人って規模じゃ収まらねえ数でだ。受け皿になってんだ。それって要するに青龍会が組の兵隊を増やしているように見える。もちろん星野や高部がいりゃそんなことはしねえだろう。だが星野会長は亡くなり、高部も服役中。ああ、トップが不在なのに乗じて青龍会内部でよからぬ動きがあんのかもしれねえ。せっかく堅気になろうとしてた奴らを青龍会が極道に引き戻してるってことか。加えてもう一つ悪いニュースがある。はどうやら佐々木も青龍会に行ったらしいんだ。佐々木が職をなくして相当こたえてたからな。堅気としてやってくことを諦めちまった。その可能性は正直否定できねえ。佐々木が青龍会に行ったって情報は確かなのか。うん、ホームレス村の馴染みからの情報だ。うーん、今の俺が言えたぎりじゃねえ、言えたぎりじゃねえけどよ、佐々木をまた極道に引きずり込むのを見過ごせねえ。あいつ敵としてやってこって腹くくったんだ、俺の目の前で。俺はあいつを助けて。まあそう言うだろうな、お前は。行くんだろ、青龍会事務所。付き合うぜ。でもよ。放っておけねえのは俺たちも一緒だ。それに今の青龍会が話の通じる相手かわからねえ。そんなとこにお前を一人で行かせると思うか。足立さん、ナンバー問答無用だ。パーティー再結成だな。久々に冒険と行こうぜ、勇者さんよ。パーティー再結成。お勇者か。となりゃあれがねえと閉まらねえよな。ほ、あれどこやったよ。あれ？バットな。あれだよあれ、勇者のバット。まさか捨てちゃいねえだろう。ああ、あれは確か。おい、なんだよあれや。いや、物干し竿がなくてよ。だからってあれ使うか。緊張感ねえなお前は。ああ、エモい空気が台無しだ。どうだよ。埃もすげえや。たく、頼むぜ勇者様。頼りにしてんだからよ。お、よし、じゃあ出発するか。なあ、その前にちょっといいか。なんだよ。冒険に繰り出すにはまず装備を整えねえとよ。ここでアフロに戻すのか。
った。やっぱこれが似合ってんな、一番は。確かにお前はそのなりが似合ってる。何の因果かまたこのメンツで始まるんだな。こういうのをな、腐れ縁つんだ。正直言うとさ、俺は心のどっかでこの日を待ってたような気がするぜ。よっしゃ行こうぜ、ナンバー足立さん。世間様を浜の英雄と騒がせた俺たちだ。こうなりゃ誰にも止めらんねえぞ。おうよ、おっしゃ行くぜ。シーン、行っちゃダメ。勇者になった。しかし懐かしいな、そのバット。確か川の近くにぶっ刺さってたのを春日が抜いたんだったな。はあ、そうそう、俺と足立さんじゃ抜けなくてさ、こいつ選ばれし勇者だけ抜けるんだとか調子こいてよ。これは勇者の聖剣だとか言ってたよな。ガキの頃から勇者に憧れてたとはいえ、こいつ頭大丈夫かって思ったもんだ。俺は今も変わらねえぜ。ふん、俺がこの世界を救う。ああそうそう、それだそれ。相変わらず決まってんな、勇者様は。おいおいおい、楽しそうなおっさん三人組だな。親父狩り男、遊ぶ金貸してくれね。金ならないぜ、俺たちはいつだってな。ああ、こんな年頃のおっさんが3人もいて金がねえわけねえだろが。ねえんだよ本当によ。嘘ついてんじゃねえぞジジイども。ぶっ殺すぞ。おっさんがみんな金持ってると思ったら大間違いだぞ。ああそうだ。おい勇者さん、その聖剣で久々にモンスター退治で行くか。へっ、そうだな、久々に行こうぜ。ナンバー、アダチさん。おう、行くのか。やってやる。準備はできてるぜ。行くぜ。でけえな。の。おい、こいつら変身したよな。は？何言ってんだお前。いや、こいつ確か昔も同じようなこと言ってなかったか。勇者になったら敵が変身したとかなんとか。ああ、そうだった。思い出は結構だが妄想はほどほどにな。なんだよ、俺だけかよ。まあいいや、こっちの方が面白いからよ。そうだな、まあ、これはもうこういうもんなんだ。頑張りますか。頑張りますか。ネッキブレス懐かしいね、これも。消えろ。やっぱ俺らが集まったら怖いもんなしだな。俺たちはこれから清流会に乗り込もってんだ。チンピラ追っ払ったくらいで生きんなよ。え、分かってるよ。だな、星の会長は亡くなって高部も無所になかってんなら、今の清流会が話の分かる連中か分からねえ。気引き締めていこうぜ。おう、春日の妄想によりバトル中のみ町の敵の外見が変わって見えるようになりました。おい、とその前にだ。ん？勇者様はその聖剣のおかげで装備が整ってるだろうが、せっかくだし俺たちもなんか欲しいとこだぜ。そう言われると確かにね。お、そういやそこにあるラブマジックって店にはいろいろ面白いもん売ってたよな、戦いで使えそうなさ。
アダルトグッズって思いっきり書いてあるけど。ちょうどいいし、そこで何か買っていかねえか。確かに武器や防具を買って強くなんのも冒険の醍醐味だよな。おう、ここで勇者パーティーの装備を整えてから青龍会に行くのもありだな。こういう装備を整えるのも面白いよな、楽しい。お金そんなにないぞ。でもいらっしゃいませ。あ、よ、ジャンボソーセージ、巨大マッサージ機あ、まあでも安いね。全員に装備させちゃいましょう。ここら辺一通りね。で、最後巨大マッサージ機を春日に装備させて、これでいいでしょう。ありがとうございました。また来るぜ。で、あとはもう向かっちゃえばいいんだな、青龍会に。行くぞ青龍会。一っ子一人見当たらねえな。今時門番立たせてる組の方が珍しい。とりあえず行こうぜ。呼び鈴くらいはあっただろう。ここまでだ。また次の動画でお会いしましょう。じゃあな。